誰が一番速い？リアルに20m とか 30m、 まあ全員で測ったら分かんないけど、でもそのよくさ、あの TikTok かあの YouTube か分かんないけど、東京の公式でさ、あの長友塾あるじゃないですか、あれで大体ペナのペナぐらいまで走るんですよ。だからどこだろう、 20m ぐらい走る、 20m 30m、まあ、ペナちょっと過ぎたぐらいまでみんなで用意ドンって走るんですけど、ゆうとさんが一番速いよ。聖司も速い、聖司も足速いね。でもゆうとさんマジ速いからね、だから毎回36歳の俺に出ねえのかみたいな、36歳が一番速いってどういうことやねんみたいな感じでいつも言ってる。相当速いからね。あ、まあケンスケ君はまあダントツだったかもしれない、わかんない。まあケンスケ君はめっちゃ速いね。そうだね。いや、すごいよ。マジで。一瞬の速さって大事だよね。そんな50メートルもさ、走ることあんまないでしょ。ね。だから、30メートル、20メートル、30メートルってめっちゃ大事だよね。あ、ジャジャも速いかも。アダも速いか。まあもう速い人ばっかですよ。そんなところにいるから俺はね、遅いって言われるんですよ。原川選手のキック精度はね、すごい。なんか、やっぱ、めっちゃ蹴ってたなーっていう感じする。だから学びたいです、ちゃんと。これからマジで蹴れるようになりたいから。あ、ホトカも速いか。あ、コウスケ君も速いもんね。速い人しかいないよね、だってマジで。だから、遅いのは、俺と、ケイゴ君と、ケイ君と、あと誰だろう。モリ君もそんな速くないでしょ？まあ、シュートいた時そんな速くないでしょ？ね、それ以外はもうみんな速いっすよ。すごいっていう。あ、タクヤさんもマジで遅いかもね。あ、ヤス君も遅い。あ、コウキ君も遅いわ。あ、結構いるわ。遅いって言ってもだけどね。遅いって言ってもみんな速いけどね。これは。でもまあ、ケイゴ君は遅いっす。まあ、ケイゴ君が一番遅いまであるかもしんない。なんなら。俺はね、短距離よりね、長距離派なんですよね。ディエゴは速いっしょ。ディエゴ速いよ。ディエゴアダ、エンリケも速いし。みんな速い。まあ、スピードが全てじゃないけど、スピードあるってめっちゃいいよね。有利だよね。いや、キーパーはちょっとわかんないな。あんまり。でもあんま速いイメージはないよね。